パク・ヨンハを見送ってから再び彼に会ったのは7月18日日本でだった。ヨンハの最後を共にできなかったファンたちの要請で献花式が準備された。場所は彼のコンサートが予定されていた東京国際フォーラムのホールだった。外国人のタレントさん、アーティストさんとしてはヨンハさんが初めて日本で、それも各地域で献花式を行った最初の方になるんですが、ヨンハさんの葬式が韓国でしか行われてないので、そこの葬式に行けてない方たちにせめてのという思いで献花式を行ったんですね。献花式はコンサートの舞台装置をそのまま再現して行われた。パク・ヨンハを偲ぶファンたちがコンサート会場を満たした。コンサートは予定通りには開かれなかったが、ステージ上に彼がいると信じてその姿を心に留めた。これは、ヨンハさんが亡くなって韓国で葬儀があって、日本からもファンは何百人かいたと思うんですけど、やはりコンサートツアーで、ヨンハさんは日本で何万人かの人と、触れ合う予定だった。でそのファンの方々はやはりに何かヨンハさんとのお別れみたいなことをしていただきたいなと思って、フォーラムで献花式をやろうとしました。あくまでもあれはもうファンの方のために、と思って献花式を行いました。パク・ヨンハの家族がファンたちを迎え、悲しみを分かち合った。2010年8月17日、京畿道パジュのある寺で、パク・ヨンハの四十九日の法要が行われた。四十九日の法要にも、やはりファンたちがパク・ヨンハのために訪れた。故人となったパク・ヨンハの霊魂を天へと導くために行う法要だった。彼が去ってから49日が過ぎたが、人々はまだ彼を忘れられずにいた。200人余りの日本人ファンも最後の道を共にするために参加した。法要は厳粛な雰囲気の中行われた。パク・ヨンハの家族も彼が安らかなところへ行けるよう
彼と別れる心の痛みを隠した。仏教では人が死ぬと天国か地獄へ行く、あるいは再び生まれ変わると信じるため、49日経ってから個人が平安な場所に安着できるように法要を行う。四十九日の法要を行っているこの寺は、パク・ヨンハだけでなく、彼の家族とも縁の深い場所だ。彼の家族は、ヨンハが幼い頃から、この寺と苦楽を共にしてきた。パク・ヨンハは、今まで抱えていた悩みと苦痛を脱ぎ捨てることだろう。そして緑の深いこの寺でパク・ヨンハは穏やかな安息を得ることだろう。200人余りのパク・ヨンハのファンが四十九日の法要を見守り、彼が安らかなることを祈った。でも、저는49때도그렇고지금도그렇고이제아직뭐1년이안됐지만그냥인정하고싶지않고요지금도같이있는것같고잠시좀얘가일본활동오래해서한국에안들어왔다고생각하고싶지뭐그렇게됐다고는생각하고싶지않아요四十九日の法要を行う間、ファンたちはパク・ヨンハをもう一度心に刻みつけた。厳かな気持ちで彼がどうか安息の得られる場所に行けるよう一心に祈った。仲のいい友人であり俳優仲間のパク・クァンヒョンも駆けつけ、四十九日の法要を共に行った。ひざまずいてお辞儀をしたパク・クァンヒョンはしばらく立ち上がれなかった。もう友がそばにいないということがとても信じられないかのように、悲しみを隠しきれず彼の最後の旅立ちを共にした。